これからオースティン・ヒーレー3000マーク2のエンジンスタートをします。まず、ニュートラルに入っていることを確認します。キーをオンにします。チョークを引きます。スターターボタンはここにあります。押します。かかったらばチョークは戻します。